庭です。今からここに池を掘ろうと思います。池を掘ったら運気が悪くなるとかいろいろあるみたいで調べてみたんですが、ここは一応私の家では掘ってもいい方角でした。なので掘りたいと思います。掘ったら悪い方角だったら掘るの諦めようかとも思っていたので、いい方角で良かったです。なんだか掘りにくいと思ったら木の根がありました。これはこれから続いているのかもしれません。ちょっと保留にしておきます。ここなんかある。大体半分ぐらい掘れました。大きさはこのぐらいです。あと半分ちょっとぐらいです。あと3分の1ぐらいになりました。だいぶ日が暮れそうな感じになってきたので急いでやりたいと思います。来ました。穴が掘れました。大きさはこのぐらいです。
ちが山盛りになりました。お風呂よりも大きいです。二人ぐらい入れそうなお風呂です。小さいお風呂二つ分ぐらいです。深さは膝よりもちょっと少ないぐらいです。ちょっと大きすぎで深すぎな気もしますが、少し深めで大きめに掘っています。ちょっとこの角の部分に切り株があって、これが後々水漏れの原因になりそうなので抜きたいのですが、ちょっと今日は体力がないのでここまでにしておきます。穴です。この間掘りました。シャベルが刺さっているところに切り株があるのですが、今日はこれを取り除きたいと思います。大きさはこのぐらいです。頑張ったらすぐ取れそうな感じもしますが、どうでしょうか。掘ってみたいと思います。太い根っこを切り落としました。大部分が抜けました。切りました。掘り起こした根っこです。根っこがあったところはこんな感じになりました。これは切り落とした木の根っこです。こっちはなんだかわからない木です。今抜いたやつとは無関係みたいです。なんとなく取り除けたので、今掘った部分をちょっと埋めたいと思います。これで穴ができました。ここから先の作業はまだ材料を買っていないので、次回にしたいと思います。